いいよ。はい、始まりました。シートズキッチンパート2。イエーイ。あ、言っとくけど、ここ俺ん家じゃないからね。それだけ言っときます。ここ俺ん家じゃないですから。ってことで、今日は餃子の皮を使って簡単に餃子の皮からピザを作ってみたいと思います。中華からイタリアというね、奇跡のコラボをね、このシットがお見せいたします。それではやっていきましょう。はい、必要なものは餃子の皮、とろけるチーズ、ピザソース。はい、これを使って簡単におやつ感覚でできる、はい、なんて言いましたっけ僕、せーの、ピザ。はい、ピザを作っていきたいと思います。餃子の皮にチーズを乗せてピザソースをかけて、はい、完成。とりあえずやっていきたいと思います。はい、まず餃子の皮を開けます。まあ開けないと話にならないんですけど、で今回は何枚作りましょう。そんなにね、多く作っても食えないんで6個にします。6個。はい、6枚。この餃子の皮、なんと84円。そして次に、はい、こちらチーズをちぎっていきます。はい、こんな感じです。次にメインのこちら、ピザソース。銀のところも取ってね、ここ。はい、取らないと話になりませんからね。おー、すんげーピザの匂いする。そらピザソースですもんねって思った方もいると思うんですよね。はい、それではかけていきます。もうこれでね、本当に中華が終わりますから。これで餃子からのピザ、あー、まあ下にサランラップ引いてるんで大丈夫です。で最後にオーブントースターでやっていきます。やばい、銀紙引く忘れた。なんでですか、アルミホイル、アルミホイル引く忘れました。どうしよう、まあいいや。まあはい、これで5分待ちましょう。はい、完成いたしました。あーざーす。それでは試食に参りたいと思います。はい、それではいただきます。すんげーピザ生地みたいになってるんですよ、これ。おやつ感覚です。いただきます。おお、餃子の皮はですね、もっと薄いと思ってたんですけど、あのですね、パリッとしてて非常に美味しいですね。ピザだよ、ピザ。マジでピザです、本当に。一回やってみてください、こちら。うめえ。はい、うますぎてもうラスト1枚です。いただきます。本当にうまい、これ。いい味出してますよ、餃子の皮が。はい、完食いたしました。はい、シットスキッチンパート2でした。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。僕のツイッターができました。アットマーク SITOGW で検索してください。それではツイッターでお待ちしています。バイバイ。